ライフジャケットを着ろ。このライフホイッスルもつけておけ。安全第一だ。怖いのか？大丈夫だ。シュノーケリングは難しくない。俺が先に行くから、後からついてこい。本当に怖かったら戻ってもいい。無理はするな。大丈夫か？シュノーケルに水が入ったと、なぜもっと早く言わなかったんだ？これからは。ダメだ。顔が真っ青だ。ホテルに戻って休め。じゃあ、次はどこで何をするつもりだ？お前、耐えられるのか？もし早すぎたり気分が悪くなったりしたら、絶対にすぐに言え。波風がうるさくて聞こえないときは、俺の肩を叩け。わかったか？
早すぎるか。辛いか。戻って休むか。暴れるな。もし足をひねったりしたら、しばらく外出できなくなるぞ。痛くない。だが、お前はずっと俺の名前を叫んでいたな。それに、ひどく海を罵倒していた。わかった。もう何も言わない。今度我慢できないときは、早く言えよ。本気か？そういうわけじゃない。お前が突然そういうものに興味を持ったのが不思議なだけだ。お前がやりたいことには全部付き合ってやる。でも、今は戻って休むべきだろうな。行くぞ。もうたくさん取っただろう。わかった。取れ。どうすればいいんだ？こうか。
取れたか。なんだ。いや、それも違う。ありがとう。でもその必要はない。ああ、君が思っている通りだ。ああ、頼む。見たいか？大丈夫。ゴミが入っただけだ。大丈夫か？いいんじゃないか。この方が安全だ。
知りたいか。お前を大切にしろって。何が頼りにならないって？今日は何をするか決めたか？ああ、そんなにあれこれやらなくていい。海岸でぼんやりするのも良さそうだな。下を見てみろ。ああ、似てるな。他にも探すか。そうだな。今回はもっと持って帰ろう。ちょっと待ってろ。傘を差してやる。ゆっくり探せ。日焼けして赤くなってる。機会があったらまた来よう。だが、次は好きでもないことを無理にしようとするな。俺にはわかる。本当のことを言ってくれ。他人の言うことなんか聞くな。知りたければ直接俺に聞けばいい。俺はお前に嘘はつかない。
妥協なんてしてない。我慢なんてなおさらだ。何をするにしても、一番大切なのは、お前がいるかどうかだ。毎日何をするかなんて、どうでもいい。気にかかるのは、お前のことだけだ。俺にしてみれば、お前のそばにいて、お前の話を聞いて、お前が笑うのを見られれば、それで満足だ。こういうことだ。逃した記念日、実現できなかった約束。俺は何も埋め合わせをしてやれない。だから、何をするのも、どこに行くのも、そばにいるのがお前でさえあれば、俺は反対したりしない。なぜ泣くんだ？泣くな。こんなこと言うんじゃなかったな。ああ、ここにいる。わかった。だが、ちょっと間違ってるな。俺の考えは、お前が好きに決めていい。